いいですね。ちょっと今日はこちらに、行ってみようかなと思います。ね、なんか立派な絵があります。これジーンズですね。こういう感じなんですね。はい、はい、というわけで今日は駅前の東口からちょっと離れたエリアに来ました。野田屋町ですね。野田屋町か。はい、でこの前が丘ビルかな。ちょっとなんかイーブなスポット探していこうかなと思います。ここ病院だったかな。この時間帯閉まってるかな。閉まってるみたいですね。はい、で今日ね、あの西側沿い、西側緑道公園でライトアップが、あるということで、ちょっとね、もうちょっと暗くなってぐらいに行ってみようかなと思います。まだちょっと明るいんでね。もう少し。いいですね。ちょっと今日はこちらに、行ってみようかなと思います。はい、7月の20日から8月の31日まで、まあ、上のライトとかね、まあちょっとささっと撮影して、次行こうかなと思います。BGM が流れるのね。
はい、まあなんかこんな感じになっております。どこだここは。クレートビルかな。あれクレートビルとあの中央郵便局です。ちょっとね岡山城の方まで行ってみようかな。よし。はい、大きい通りに出ました。まあ、こっちもね、なんとなくライトアップしてますね、木が、ね、こんな感じです。向こう側もね、ちょっとライトアップしてますね。ここ天神町ですね。まあ、ここね、RSK の新社屋があります。はい。RSK の、新社屋の表まで来ました。ね。すごい綺麗ですね。これジーンズですね。ジーンズベンチと花御座ベンチね。なるほど、こんな感じなんですね。はい、ここね、昼間ランチとか行けるらしいですよ。このカフェらしいです。ね、なんか立派な絵があります。ね、ちょっと何かから、ね、守ってるよ。この RSK の、ね、新社屋からなんか丸の内のね、本社があったところ
に向かう途中なんですけど、まあ、ここもねライトアップしてますね。ちょっと白地下してなさそうですね、はい、してないですね。この奥とかまだね幻想庭園はやってないみたいですね。これからですね。YouTube、Instagram 始めました。お得な情報、プレゼント企画はこちらから。フォローよろしくお願いします。この動画をいいと思ったらグッドボタン、悪いと思ってもグッドボタン、チャンネル登録もよろしく。皆さんご視聴ありがとうございます。今回ご紹介するのは裏番スピチューブですね。こちら編集してない動画や上げにくい動画はこちらでアップしておりますので、ぜひ検索してみてください。裏番スピチューブで出てきます。ぜひよろしくお願いします。